高齢者と市民の足が変わる。30万円以下で買える未来 EV の衝撃。30万円以下で買える未来の乗り物。これ、ただの三輪車じゃない。これは未来を動かす電動革命だ。リーン3超コンパクト EV なのに、2人乗り&エアコン完備で超快適。環境に優しい電動仕様で、都市の足がここに誕生。×日体共同開発。30万円以下で誰でも買える時代が来る。発売は少し延期されたけど、待つ価値 100% あり。これはもう三輪車の皮をかぶった未来の乗り物だ。